始まりました。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回はおすすめの統率者を4体選んできました。はい、はい、マルドゥになります。マルドゥですね。はい、これからマルドゥの統率者を始めようと思っている人におすすめの統率者4選になります。いいですね。マルドゥなんかやったことないです自分もなかなかマルドゥからは統率者はないですね。意外とないですよね、はい、だから結構選ぶのが大変でしたそうですねまず1体目なんですが、これはうちの動画でやった動画ということになるんですが、吉弘さんが出ていただいたエドガー・マルコフを紹介したいんですが、はい、まず能力説明します。こいつは6マナの44移行です。で、他の吸血鬼呪文を1つ唱えるたび統率者領域か戦場にあると11の吸血鬼トークンが1個出ると。はい、はい、で先制速攻だと。でこいつが攻撃するたび各吸血鬼の上に一時カウンターを置く。はい、カジュアルで考えますと、例えば吉代さんがおっしゃるには軽めの吸血鬼、まあそうですよね。はい、まあ移行なんで、どんどん誘発させられた方がいいかなと思うんで。そうですよね、はい、例えば臓物の預言者とか、はい、血の芸術家みたいな、代表的なその吸血鬼を小粒を出していきまして、でこいつをキャストしていっぱいでパンチして殴って、おー、なるほど、最終的にはキャストするんですね。そうなんです、キャストするパターンもあるみたいで、はい、キャストする派としない派に分かれるみたいででキャストしない場合は誓いを立てた吸血鬼っていうカードがあるんですが、はい、2マナ22のこいつがタップ状態に戦場に出る。あなたがこのターンにライフを得ていたなら、これはおそらく反魂の吸血鬼でライフを得ていた場合ってことですよね。まあそうですね。はい、あなたはあなたの墓地からこいつを唱えていいと、はい、いうことなんで2マナ22ですと。何かと言いますと、ファイレクシャーの国時代があって、こいつがあった場合こいつはサクりますと、はい、1マナ出ます、はい、でもう1マナあったとして、はい、2マナで唱えます。墓地から唱えます。何かしらでライフガンにしといてっていう、ね、ライフガンにしといて、はい、唱えますとトークンが出てこいつが出る状態なので、はい、こいつが2マナ出る状態で、サクることができるってことですよね。なるほど、はいはいはい。でいわゆる無限ループ、はい、無限に墓地と盤面を入れ替えるみたいな感じになりますよね。いわゆる白黒の無限ループが発生して、白黒の無限ループで勝てる何か、さっき紹介した血の芸術家みたいなものがあれば勝てるということになりますよね。はい、そうですね。はい、でなんで勝っていくか、もしくは吉弘さんがおっしゃるにはこの吸血鬼の夜行っていう、はい、このクリーチャーで勝つみたいなんですが、はい、ライブラリーのトップが黒いカードだと21飛行になるっていう全体がなるほど。じゃあ小粒で吸血鬼を並べた後に全員飛ばしながら強化して全員で殴れと言ってましたね。なるほど、はい、そういうプランもあると。トップが黒じゃないといけないんですけど、はい、なんか臓物の預言者でサクっていって黒に変えていくと。でもこっちは吸血鬼が減っていくとそれがミソだって言ってましたまあ本当にエドガー・マルコフってすごい吸血鬼並ぶんでそうですよね、はい、はい、それぐらいできるんじゃないかなっていう気がします、そんなんで勝ってくるみたいです、はい、でこいつの未来を想像しますと、こいつの未来はちっちゃい吸血鬼、エドガーのために収録されてるんじゃないかっていうぐらいちっちゃい吸血鬼が収録されてますんで、毎回はい、いっぱいいますからね、はい、小粒な吸血鬼は収録されると思います、はい、で次を統率者いきましょうか。次は2体目なんですが、おすすめとしまして金起こしのビハーンというのをおすすめしたいんですが、はい、こいつはマルズ3マナの33です。で、あなたがコントロールしていてこれでない全ての無法者は警戒と速攻を持ちます、はい、であなたのターンの戦闘の開始時に終了時まであなたがコントロールして全ての宝物は33の構築物暗殺者アーティファクトクリーチャーになると、はい、つまり33速攻警戒のアーティファクトクリーチャーになるということですよね。そうですね。はい。はい、無法者になると。はい。だから一応無限宝物で勝てますね。そうですね。はい。っていう書き方ですが、例えばどんなのが入るかって言いますと、無慈悲な略奪者っていうカードがありまして、はい、4マナの14のクリーチャーなんですが、あなたがコントロールしている他のクリーチャーが1体死亡するたび宝物が出ると。なるほど。つまり何が起きるかと言いますと、はい、宝物がクリーチャーになってます。そうですね。そうですね。はい。
まあ殴りに行ったかどうか分かりませんが、はい、その宝物を使ってマナーをいっぱい大量に使いましたと、はい、そしたら宝物が出てくるというどういうことだみたいな。キャッシュバック 100% すごいですよねこれ。すごいですねこれは。無限マナ1枚で無限マナにはならないです。戦闘開始時にクリーチャー化するんで、なるほどなるほどなるほど。これで新たに出したやつは無理だってことまだクリーチャーになってない。なってないと。はい、面白いですね。面白いですよでも。同じようなカードでエンドステップに宝物を出すっていうカードがマハディってカードがあるみたいですね。はい。そんなのを入れちゃって、例えば最近流行りのレブとか、はい、もうすっかり高くなっちゃった。あとまあ不気味な雇われ人みたいなのもいますからね。まあいっぱい宝物出せますからね。出せますから。はい。そんなので面白くやって最終的には分かち合う憎しみみたいな。はい、そのいわゆる旗印系の勝ち筋で、要は勝ってくんじゃないかっていう、まあ、宝物が全部同じクリーチャータイプを持つから、はい、みんな強くなるぞとっていうことになりますよね。はい、あともしくは宝物の特殊勝利みたいなカードが何枚かあるんですよ、はい、富の強楽みたいなので、宝物財宝をやったーで勝てるっていうそうですね、可能性も一旦待たなきゃいけないですけど、はい、まあもうこれ貼ったらやばい、あいつのところ宝物出てるからやばい倒さないやってなると思うんですけど、でもだって宝物は減らないですからね、いっぱい出ますからね、はい、だからそんなんで勝ってくんじゃないかと、はい、でこいつの未来を想像しますと、こいつの未来は宝物系のギミックはかなり強化されると思います。はい、もう本当に増えましたからね、本当に宝物はねかなり強化されていく未来が明るいと思いますんで、はい、かなり強くなるんじゃないかと思います。そうですね、はい、はい、じゃあ次行きましょうか。次は3体目はライオンさんのおすすめですか。まあおすすめというか、はい、探してきた中の、まあ、おすすめになるかなと思います。秘技の降りて弦というカードなんですが、3マナのクリーチャー23です。で3マナタップ、これはマルドゥ3マナですね、はい、でエンチャント1つ生贄に捧げると墓地からエンチャントを釣れると。はい、なるほど、面白いなということで、面白そうだなと。楽しそうですよね。はい、だから例えば苦々しい再会とか裏切る恵みみたいな、はい、場に出て仕事するエンチャントがいっぱいとりあえずあると。そうですね。それで要はまず出していって、はい、仕事してもらって、デカめの例えばなんですが、責務者の嘲笑というエンチャントがあるんですけど、はい、例えば要は黒徳目みたいなカードなんですけど、相手の墓地からリアニできるんですよ。はい、だからリアニをしたらどうかというエンチャントが結構ありましたと、はい、2か2,3個ですけど、2個か2個ですね2個ですねなんでリアニを例えばデカめの、例えばギセラとか、はい、エリシノーン、はい、みたいなのをそのデカめのやつを釣ってきたらどうかという話になるんですね、であと例えばリアニの話で言いますと動く死体みたいなエンチャントでも釣ることが、はい、自分の墓地だったらそういうのでも釣れるので、はい、自分の墓地にいっぱいファッティを落としておいて、まあ、自分で釣るっていうのもありじゃないかなということですよね。はい、あと例えば星座が相性が良くてですね、そうですね、太陽の恵みの疾星感みたいなので、横並びすることもワンチャン何枚かそのカードもありましたよね。はい、その手のカードもあったので、はい、それで墓地と場を行ったり来たりして最終的には補充みたいな、はい、その墓地を全部釣るみたいなエンチャントで勝てるんじゃないかと。星座めっちゃ誘発しますね確かにまあそんな感じになりますかね。はい、まあ未来を想像しますと、未来はまあエンチャントがテーマで、それが楽しいんじゃないかと。はい、もうエンチャントなんて絶対増えるんだからエンチャントって結構いろんな色で使われてまして、エンチャントっていう一つのテーマがありますからね。そうですね、はい、はい、かなり今回ダスクモーンでもエンチャントめちゃめちゃ増えましたからね。めちゃめちゃ増えましたからね、はい、確かにいいんじゃないかなと。いいんじゃないですかね。はい、だからエンチャントっていうテーマは一つありなんじゃないかと、はい、いうことになります。で最後の逃走者4体目になるんですが、はい、最後はこいつはかなり僕はおすすめでして、こいつ今回やろうかなと。いいですね。ちょっとかなり惹かれました。やっぱり昔の C のやつは、はい、C っていうか C はコマンダーの C ですよは結構やっぱ楽しそうなやつがいますよね。はい、でマルドゥおそらく初挑戦になるかもしれないというカミングスーンなんですが、チタギリの司令官リシアになります。
はい。誰だそれみたいな聞いたことないなみたいなね。まず、8マナです。8マナ重いな急に軽くなります。はい。なんと唱えるためのコストがこのターンに得たライフ1点につき1マナ少なくなります。お、すごい。3マナです。3マナ5点が最初だったら3マナです。はい。でこの手のテキストって、はい、逃走者税も多分軽くなるんで、なりますね。はいはいはい。かなりいいんじゃないかっていうところですよね。はい。で、44です。はい。3マナ44。うん、先制反婚。はい。おー、結構強いと。いいですね。はい。で、ライフを5点支払うと、11カウンターが3個乗ります。おー、すごい強くなる。77です。3マナ77。3マナ77。で、一旦に1回しか起動できないと。まあ、さすがにね。さすがに。はい。なんですが、まあ、こいついわゆる最近僕がよくやってる反婚はい白黒で反婚していくみたいなね、はい、これ反婚にハマってまして、はい、それがいいなということでまずいいカードをご紹介したいんですが司祭の祈りというスーパーカードをもう専用カードみたいなライオンさんが発見してきてくれたんですが、はい、白1マナのソーサリーで1マナです、はい、5点減しますそれだけっていうダークリチュアルは3マしか出ませんがこれは5マナ出るという実質しかも5点減してるからねそうですよだから5点支払うのも、はい、あれ払わなくていいことになりますからすごいですよってことは4マナの77先制反婚ですよそうですねもう差し引きゼロですからね強くないですか強いですよだからいいんじゃないかと、はい、そんなまあただライフゲームはそんなないかもしれないですが多分反婚クリーチャーを僕の予想では並べていくと思います、うん、まあマナ使えないですからねなかなかそうですね反婚してライフゲームしたやつでその要はこいつを出そうじゃないかと、はい、でまあ例えばどんなカードが相性がいいかって言いますとこのデッキは反婚とダメージっていうのが共存してるデッキなんですね、うん、これはその史上初なんですよ僕の史上まあまだ出るはずだからねまあそうですそうですよねこの初めての発想で、はい、例えばチャンドラ火の目覚めを、こいつに対して打ったとします、はい、7だったとすると7点ダメージが全部に入ると、はい、それがバニールクリーチャー ×7 のライフゲインをするとまあプラス対戦相手ってプラス対戦相手やばいですねもうすごいですよすごいっすよこれ、はい、っていうことがやってみたいなっていうもうそうしたら多分全員からヘイトマックスですよこれやばいっすよね、はい、で調べていただいたんですがチャンドラの火の目覚めの亜種が2種類ぐらいあるとはいまあちょっとプレイヤーに飛ばなくなっちゃってるんですけどそれあると、はい、ということなんでその要は面白いんじゃないかと、はい、このいいところはダメージとライフゲインが共存してるデッキなんではいまあこう未来を考えますと、はい、ダメージがどんどん増えてくデッキっていうのは増えていくと思うんですね、はい、でライフゲインが増えていくデッキっていうのも増えていくと思うんですよなるほどってことはこのデッキはもう強くなる一方ですまあ、ライフゲインが強くなっても強くなるしダメージが強くなっても強くなるから絶対強いよとまあ例えばその極上の地とかであれば普通に2倍だし、はい、2倍エンチャでも2倍だと、はい、いうことになるということですね倍エンチャ多いですからね最近また倍になれば2倍になるしその極上値も2倍になるとはい傷の反射も2倍ですからねそうですね何でもござるととにかく倍々になっていくっていうカードがいっぱい入れられるということになりますかねはいまあそんな感じでいろいろ紹介していったんですが、はい、いかがだったですかまあなかなかやっぱ自分もマルドゥってやらないんで僕もやらないですね初めてですね、はい、ちょっと独特っすよね独特ですねカラーリングかなり独特ですね、はいまあ、ちょっとやっぱ探すと面白いなって思ってて、まあ、自分が選んだねカードはかなりその中でも特殊なエンチャントっていうところになっちゃったんですけど、やっぱ最後に選んでいただいたようなダメージと、まあ、ライフゲインが共存するようなカラーリングになるんで、まあ結構攻撃的かつ面白いそうですよねカラーじゃないかなと思いますカジュアルの目線で考えるとそんな面白い色なんだなという、うん、まあ青絡まないんでね確かに確かに、ちょっと独特でも攻撃的ですごい、面白いですよね色だと思います、まあ、皆さんもおすすめのマルドゥの登録者ありましたらコメントしていただければと思いますんで、はい、よろしくお願いします、はい、マルドゥでおすすめのカードあったら教えてください、はいあと高評価チャンネル登録お願いしますはいよろしくお願いします今回の動画は以上になりますおしまい。